ッシュと皆さん。あ、どうした？あら、アッシュ、ニャーさんおるわ。ニャーさんおるな。ニャーさん、アッシュの寝るとこにおるで。パパ来た。パパが来たら、おとなしくなる。うん、いったな。行きなさいよ言ってんの？あ、すごい。あ、とうとう引っ張り出した。めっちゃ面白い。食べてる？